今日はブルーアーカイブのメスガキを見ていきましょう。OK。アリス。天然メスガキ。アリスはメスガキじゃねえだろ。ネルをちびめいどという。先生をクソザコマスこと扱い。アリス悪気があったわけではありません。だがそれが逆に先生の激励に触れた。ゲームのだからね仕方ないね。FPS をやらせてたら偉いことになっていた。Next。ムツキ。ムチュキ。小悪魔系メスガキ。からかうことはあってもバカにすることはない。メスガキとは別の属性。ムツキはムツガキ的。たまに持っているバッグが動くらしい。何を入れてるか知らない方が良さそう。そして都市伝説ではムツキのメモロビは1フレームだけパンツが見れるらしい。ちなみにムツキのパンツは黄色のしましま柄。方法も手段も手口も Next。吹雪。警察学校の子がメスガキなわけないだろう。吹雪は眠ガキだろう。ドーナツが好き。警察とは思えない怠慢な性格。けど正義感はちゃんとある。子供の相手がうまい。サボるために小さい出来事は悪化させずに解決させることができる。希望とすだと重宝しそうな能力。Next。シュロ、ガチのメスガキ、煽りかす、謎の怪異を操れて銃弾が効かない。沸点が低いから思い通りにならないと切れる。趣味が小説を書くこととネットサーフィンのため毎日レスバを繰り広げてきた結果こうなった説がある。ひろゆきと神手相。今ではもう別のメスガキによって忘れられた存在。表情差分がかなり多い。なんかこの顔どこか既視感が。いやじゃ先輩息好きキュキキクはやります希望とすでに無は恥ずかしいことなんだよな。大丈夫ですか？大丈夫ですか？バッチリ冷えてますよ。陰夢はキボトスで流行ってるって。Next。のぞみと光、双子のガキ、シュポガキ、起こった時列車の汽笛のような音がする。この二人のインパクトが強すぎて影が薄くなった白ガキさん。戦闘時に伏線ドリフトをかましてくる。ストーリーを見るとお菓子を欲しがったりする。よくそうに怒られていた。心がシュポシュポするんじゃ。